どうも皆さん、こんにちは。イサフトです。狂犬がっていうぞ。あ、そっちじゃなくて。あ、そうそう。こっちに負け続けて、約1時間が経過いたしましたため、ちょっと諦めて、レベル上げをやってまいりました。その結果ですね、現在パーティーのレベル、すべて20レベルまで、上げてきましたんで、まあ、これならね、勝てるということで、ちょっと早速ね、やっていこうかなと思います。よし、じゃあ、何回目かわかんないけど、がっていうぞ、やっていきたいと思います。ちょっとじゃあ、イベントはスキップしていこうかな。いやーマジこいつめちゃくちゃ強えんだよな。まあね、なんとなく、倒し方は分かったかなと思うので、ちょっと一旦、この取り巻きね、取り巻きのガッドゥーゾピコから、まあ、やっていきたいと。いや、これさ、範囲めっちゃ広いの。本当に。で、とりあえず、いやマジで、エステルを生かすことを最優先で考えないと、やばいから。で、とりあえず、おーいマジかよ。ちょ、いいよ。アップルグミは使ってっていいよ。しょうがない。おっと、待て。おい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 。マジで強すぎんだよな。お、ガッテーゾピコ1体倒したね。オッケーオッケーオッケー。ちょっと有利早く起きて。で、オッケー、ナイス。オッケー、もうちょい。とりあえず、こいつを撃破すると。で、オッケー、ガードしたら、オーバーリミッツをこっちも使っていくと。オッケー、いくぜ。これで、もうとりあえず、通常攻撃をひたすら当てまくる。これがね、いいと見た。で、最後に、この爆砕陣をやると。これはね、いいでしょ。いいよ、いいよ。ガード。まあ、ポイズンボトルは使っていいよ。いいよ、いいよ。オッケー。あー、くそ。あー、そう、これのね、強いんだよ。やばい。アップルグミは使っていい？ちょっとね、アイテムは、惜しまずね、使っていく。今回めちゃくちゃ買ってきたんで、まあ大丈夫かなと思います。OK! いいよ。あー、くっそ、タイミングミスったな。オーバー、あ、それ当たんのか。マジか。無敵時間とかないんだね、これは。おい。ハメがひどい、これ。でもね、防御力も上がったんで、今の食らっても、まあそれくらいのダメージで、抑えられると。くっそ。ガード。オッケー。一旦ね、こっちのね、なんかね、こう、ひるみをひたすら与えられれば、結構ね、あ、待て。くそ。いや、でもね、戦えてるでしょ。やっぱ、くっそ、これがね、強いんだよ、マジ。ガード、あ、そう、これね、ガード貫通してくんの、マジ。強いよな。まあ、ひたすらちょっとエステルに回復を使ってもらって、ガード、OK。で、オーバーリミッツを発動すると。OK。これは、もうひたすら攻撃し続ける。ちょ。オッケー。ナイスダウン。いいぞ。オッケー。いけ。ダメージ。爆砕陣。いいんじゃない？これは、もう勝ったまであるぞ。ガード。爆砕陣。いやー、ちょっと TP がなくなってきた。やばい。ガード。うわー、それさ、強いな、マジで。ガード。おー、オーバーリミッツ。くっそ。惜しい。マジで惜しい。お、ナイス。おっしゃ、撃破。あ、レベル上げたら余裕だね。オッケー。よし、倒したぞ、ガッテーゾ。めっちゃ強かったな、普通に。これ、レベル上げるのも5時間ぐらいかかった。手応えゼロだったね。いや、めちゃくちゃあったわ。クソ疲れたわ。でもこの先もまだ何匹も出てくるかも。いや、それきついな。大丈夫だって。ま、そうならないことみんなで祈ろうぜ。祈るしかない、マジで。あ、くそ疲れた。何これ。あ、毒ってるよっていう、それね。ちょっとじゃあそれだけは回復させてあげようか。マジで疲れたわ、これ。で、じゃあ先に進みましょう。この辺アイテムはなさそうだし、もうね、レベル20なんで、この辺の雑魚めっちゃ余裕ですね。はい、終わりー。で、待って、誰が毒？カロルが毒ってんのか。くそ。で、これでやっと抜けれると。海か、もう。わあ、海だね。すげえな、無限に広がる大海原。ユーリ、海ですよ。
海。わかってるって。風が気持ちいいな。うわ、最高だねこれ。ありますけど、私本物をこんな間近で見るのは初めてなんです。普通結界を越えて旅することなんてないもんね。うわ、これはテンション上がるわ。旅が続けばもっと面白いものが見られるよ。ジャングルとか滝の町とか。あー、じゃあこれから行くんだろうな、ジャングルとか滝の町は。旅が続けばもっといろんなことを知ることができる。そうだな、俺の世界も狭かったんだ。あんたにしては珍しく素直な感想ね。リタも海初めてなんでしょ。まあそうだけど。そっか、研究ばかりの寂しい人生を送ってきたんだね。勝手に決めつけんな。あんたに同情されると死にたくなるんだけど。死なないでリタ。世界の海を回って全てを見てきてるんですね。それはどうだろうね。世界中がつながっている。まあ、約7割はね、海だからね。水たまりの一つでリタも結構感激してたくせに。確かにね、リタもうわって言ってたもんね。お、あれ、これがあいつの見てる世界か。ユーリ、もっと前にフレンはこの景色を見たんだろうな。そうですね、任務で各地を旅してますから。追いついてこいなんて簡単に言ってくれず。エフミドの丘を抜ければノルコはもうすぐだよ。追いつけるって。そういう意味じゃねえよ。え、どういうこと。さて、ルブランが出てこないうちに行くぞ。わあ、これめっちゃ綺麗だね。本当、ここ出て海沿いの街道にしたよ。もう目の前だから。多分まあ道なりでいいだろう。いくらでも見られる。旅なんていくらでもできるさ。その気になりゃな。今だってその結果だろ。でもエステルって今後どうなるんだろう。お城に帰っちゃうのかな。そうですね。ほら、先に行っちゃうよ。慌ててると崖から落ちるぞ。そんなベタな。バカっぽい。バカなんだよ、ボギーじゃなくて。いやー、めっちゃ綺麗だね。いやー、楽しい楽しい。ってか、まあめちゃくちゃ余裕だったな、レベル上げたら。でもね、めちゃくちゃ苦しめられた。マジで積むかと思った、あそこで。で、まあ、とりあえずザコはもう一旦スルーでいいかなと思います。相当レベル上げてきたんで大丈夫かなと思います。おー。で、まあまあまあ、とりあえず道のりで良さそうな感じはするけど。おととい来やがれ。どうやっておとといに。はい、おしまい。で、こっちは、お、宝箱がある。ちょ、待て。アームメット。お、めっちゃあるじゃん、宝箱。あー、モンスター多い。よし、じゃあ、とりあえず全部処理したんで、宝箱をね、悠々と開けていきましょう。ホーリーボトル。そして、2000ガルド。あ、2000はでかい。で、頭だよね。これだ。アーメットヘルム。よっしゃー。防御力上がりますね。ありがとうございます。で、他には装備できそうなやつはいないか？いない、あー、まあまあまあ、ちょっと上がるか。まあいいか、じゃあこれで。よし、じゃあ先に進みましょう。これ、何？あ、それテントだよ。これがあれば宿屋でなくても休憩できるんだよ。よかったわね。次からガキンチョの分だけ宿代が安くなってさ。何言ってんの。テントは1個につき1回しか使えないんだって。そうなんだ。そんな意地悪言わないでください。うんだ。世の中には便利なものがあるんだな。旅するときには大事なものなんだよ。テントの他にもゴザとかもあるんだ。でもやっぱりキャンプするならテントだよね。雰囲気あるし。ちょうどよかったですね。皆さん山越えでヘトヘトのご様子ですし。もうそろそろね、 TP がないからね。あんたもね。まだ町までだいぶありそうだし、ここら辺で休憩するか。じゃあ準備するよ。あ、一回キャンプしたらとりあえずしばらくはできないからね。しばらくってどれくらいなんだろうな。なんでだよ。キャンプした場所の近くではテントに塗られた簡易結界がしばらく働かなくなるんだ。じゃあ場所が違えばいいのか。何それ、ブラスティアじゃ。違うよ。魔物が嫌いな匂いを出してる薬品が塗られたものを結界って呼んでるだけ。一晩くらいの間なら
魔物を遠ざけることはできるけど、便利だね。魔物たちがその匂いに慣れちゃうからね。あー、なるほど、そういうことか。そんなのあるのね。ま、とりあえず準備はカロル先生に任せるな。うん、じゃあもう少し行ったらそこでキャンプ張るね。テントを入手。 HP と TP、 あ、75% か。あ、そうなんだ、マックスじゃないんだ。フィールドでござ簡易テント、テント結界を使用するとキャンプが張れます。キャンプをすれば HP、TP が回復。使用アイテムによってその回復量は異なる。キャンプは一度すると、あ、戦闘を一度すれば再度張ることできるんだ。あー、便利じゃんね。こっちは多分その裏側だよな、あのなんかブラスティアが壊れてたとこの。違う？あ、そうだね。じゃあ反対側だね。 OK、 了解。じゃあフィールドに戻る。おー、出たね。じゃあ、おい、何、人型がいる、すげえ。へえ、人型の敵もいるんだね。敵がちょっと変わったね。へえ、盗賊みたいなやつなのか。あー、ちょちょちょ、やだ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 ー。はい、終わり。じゃあ、街はあそこか。まあ、とりあえず、レベル上げは結構したんで、スルーかな、雑魚は。よっしゃ、着いたね、港だ。ここが多分、ノール港だね。うん、ノール港着いたね。港の町、カプアノール。めっちゃ雨だけどね。急に天気悪いじゃん。みんな傘さしてないし、めっちゃ土下座してるし。なんか急に天気が変わったな。あのね、急に天気変わったね。びしょびしょになる前に宿を探そうよ。エステル、どうした？あ、その、港町というのは、もっと活気のある場所だと思っていました。まあ確かにね、その印象はあるね。想像してたのと全然違うな。でも、あんたの探してるコア泥棒がいそうな感じよ。デデッキってやつが向かったのは鳥向こうの方だぞ。どっちも似たようなもんでしょ。適当降りた。ほんと他人に興味ないんだ。ノール港が厄介なだけだよ。どういうことです？ノール港はさ、警告の圧力が。金の用意ができないときは、お前らのガキがどうなるかよくわかっているよな。めっちゃ怖いことが聞こえてきたぞ。どうかそれだけは、息子だけは返してください。この数ヶ月もの間、天候が悪くて船も出せません。税金を払える状況でないことはお役人様もご存知でしょう。ならば早くリブガロって魔物を捕まえてこい。リブガロ、そうそう、あいつの角を売れば一生分の税金を納められるぜ。前もそう言ったろ。嫌な奴らだな。カロル、今のがノール港の厄介の種か。うん、このカプアノールは帝国の意向がものすごく強いんだ。特に最近来た執政官は帝国でも結構な地位らしくて、やりたい放題だって聞いたよ。その部下の役人が横暴な真似をしても誰も文句が言えないってことね。やだなあ、それ。エステルの一声でどうにかならないのかね。もうやめて、ティグル。その怪我では今度こそあなたが死んじゃう。だからって俺が行かないとうちの子はどうなるんだ、クラス。いや、でも息子のために頑張るパパかっこいいな。あんた何すんだ。ああ、悪い、引っかかっちまった。素直じゃないね、ユーリ。ユーリ、ごめんなさい、今直しますから。あの私たち払える治療費が。その前に言うことあんだろう。え、まったく、金と一緒に常識まで絞り取られてんのか。ごめんなさい、ありがとうございます。うわ、またいるね、暗殺者。
みんなと別れました。で、あいつを追うんだな。オッケー。なるほどね。で、よし、じゃあ一旦今日はここまでにしようか。よし、じゃあ次回、暗殺者を追うとこからやっていこうかなと思います。最後までご視聴ありがとうございます。次回、動画よろしくお願いします。それでは、さよなら。